高塚佐東京は、鎌倉時代後期から、南北朝時代にかけての苦行。大城大臣、高塚佐はじめ中の三男だが、兄、冬平らの養子となる。官位は、十一位、関白、左大臣。高塚佐家五代当主。郷は、五円コ院ン関白。延長2年4月、元服と同時に、生御医下田に除せられ、近時期を調査れる。六月に、 右この絵中将に任せられ、8月に14位した、10月に、正4位した、11月に、13位に除せられて5歳にして苦行に列。遠距離3年生3位、県中納言に除任される。12月15日、養父、冬平が、大城大臣に任せられると、東京は父に故障して、刑がを申している。王朝元年には、12位、県大名言に助任され、 王朝二年生二位に助せられた。元王二年左この絵大将、様良五冠を兼ね、元皇二年内大臣、元皇三年には、東宮風を兼ねて元皇四年に、左大臣に任ぜられた。小中三年東宮風を辞任。火力二年洋風、冬平らの皇居を受けて、もに服す。火力四年十一位に助せられて、元徳二年正月、この絵つねただが東京を飛び越えて、 関白、市長者となったことを不満として辞職したが、同年8月に、関白宣言がされた。しかし、現行3年5月17日、五代醐天皇の御事のりにより、黄金天皇の即位が廃され、同天皇が与えた官位は無効となったため、その関白である冬京は関白を解任されてしまう。兼務元年右大臣となり、市長者、事務京を兼ねた。兼務2年に、 左大臣に帰ったが、11月に職を辞退した。兼務の申請崩壊後の兼務4年正月26日に33歳で隠れ御した。死死がなかったため、老いのしだらを養子に迎えた。和歌に通じ、俗戦在和歌集以下の直線和歌集に7種が日集している。以下、注釈のないものは、苦行部人の記載に従う。ありがとうございます。